低気圧が北日本の太平洋側で急速に発達しています。北海道や東北では雨や風が強まり、非常に激しい雨が降っているところがあります。また、暴風が吹き荒れ、北海道の襟裳岬では午前9時過ぎに49.1メートルの最大瞬間風速を観測しました。北日本では今夜にかけて雨や風の強い状態が続く見込みで、土砂災害に厳重に警戒するとともに、暴風や高波に警戒してください。また北海道東部の太平洋側では高潮による低い土地の浸水にも厳重な警戒が必要です。